ほら見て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 、えこれめっちゃ可愛くない、えめっちゃ美味しそう。あじゃあ花も地蔵になればいい。あ、見てた。でも近づいてるよ結構。ゼミを決めるときに提出した紙があるんですけど、その紙にその卒論のテーマとかは大体決めていて、そのテーマをもう一回みんなに発表して、とみんなの共通点があったりとかそういうのを探してる授業です。 BGM でその売れるお店とか売れないお店がその効果があるのかっていう発表しました。好きなお店とその理由、お店の BGM を聞いているのか、今トップ50とかに流してるんですよ。将来は幼稚園教諭になることなんですけど、今公立保育士になるのもいいなっていうのを思っていて、実習に実際行ってみて考えようかなって思ってます。ここが蔵造りです。うまい、唐突に言っちゃったから。え、あそこの団子も美味しい。あ、こっちです。と冷凍パイン2つください。はい、ありがとうございます。うん、すごく大変だったんですけど、と障害のある子どもと接してその個人差とか知れて、それを幼稚園の実習でも活かせるなって思いました。ありがとうございます。お待たせいたしました。すごい、せーの、いただきます。すごい、いただきます。うん、すごい。うん、なんか周りはどう。次の実習では責任実習があるので、そこではピアノを使った保育を行いたいと思っています。